命を守るための勝敗を決めるのはスピードです。敵の増援に包囲される前に行きます。直撃だ。俺に力を貸せ。遊びなもんか。この分からずや。邪魔をしないで。それでもこれならどけ。遊びなもんか。まだいける。これ以上やられるわけにはいかない。